渋谷本町6丁目よりビビです。はい、ってことでね、本日は、ここ渋谷とね新宿のちょうど間ぐらいにあるスタジオに、なんとね、レコーディングをしに来ました。ってことでね、プロレス団体、プロレスのねドラゴンゲートという団体があるんですけど、そのドラゴンゲートの中のヒョウ選手というね選手の入場曲を、我々キングオンズが、演奏そして作っております。その中で今回は演奏はもう撮ってあるんですけど、その歌だけね私一人でねちょっと東京に来て、本日レコーディングをしてまいりました。ということでね、どんな感じの出来になるのかはこれから楽しみでございます。ということで今からちょっと東京のスタジオダルチさんにちょっとだけ潜入して、もう時間ギリギリなんですけどちょっとだけ潜入して帰りたいと思います。ってことでしっかり見ていきましょう。スタジオダルチさん行ってきましょう。レッツゴー。はい、ってことでね、本日はここ表参道にあるダルチさんショップにやってまいりました。ですね、もう今までね西那須野にひたすら行ってきましたけど、今日はね何やらねもう周りの風景から 何もかもが全て違うということでウキウキでございます。ということで、これ入り口からこれ見てください。こんな感じでディスプレイもあるんですよ。おしゃれですねやっぱりね。はい、それでお店にちょっと入ってみましょうかってことで。はい、大事です、しっかりと、ね、はい、大事です、これねやってね。はい、じゃあ行きましょう。いませんってことで、はい、見てくださいよ、もうおしゃれ度が半端、ちょっとこっちからもおしゃれ度が半端ない、これはやばいですね。はいはい、これダルチザンのサーマルから、これアベニューにもあるけどね、アベニューに置いてあるよりなぜかちょっとおしゃれに見えますね全てがいや、いい意味でね、いい意味で、うん、いろいろもこれ見たことあるジーンズがこれありますよ。五大陸ですかこれは。はい、これゴジラ、これゴジラ初めて見ましたね。ちょっとねキングはゴジラを入荷しなかったんですよね。あ、なかったっけ。あの T シャツだけなんですよね。はい、18オンスのゴジラのやつはいいって言ってましたよ。今度来年筋肉マンとコラボの商品が出るみたいなんで、アベニューでも、入荷してもらいたいですねはい、でもね大野さん、ちょっとそういうコラボ系というか、そういうキャラクターとコラボ系がなんかちょっとあんまり得意じゃないかもしれないですけど、まあでもこれ見た感じやっぱいいっすね。やっぱそしてちょっとこっち来てください。全てがおしゃれです。これダルチザンの他にオルゲイユっていうブランドもね置いてあってね、それがねなんともやはりおしゃれですね。はい、これ見てください、これ新しいやつですね、これ日の出、これなんか言ってましたね、めっちゃ赤かったってね。これ本物見ると予想以上に赤いっすよこれ。はい、こんな赤かったんですね。はい、ちょっと比べるって、いや比べるつもこれも、あ、まあこれだとちょっとむずいっすけど、まあでもこれでもねだいぶ違うよ色で、中ももう中なんてやばい、もうここ見ればわかる、もう赤すぎますねこれ、うん、赤原イモリって知ってます？赤原イモリぐらい赤いっすよこれ。はい、いや本当そんなぐらい赤い、もうめちゃめちゃ赤いっすこれ。いやこれちょっと見たかったんでね嬉しいっすね。はい、はいはいはい、そうですね、ここで、うん、これがちょっと嬉しいんですけど、ここで買うとですよ、ここで買うとこのねここにあるうちらが買ったようなやつっすよ、101とかさ103とか107、108とか、ここで買うとなんとパッチを、このまず革パッチをね希望でつけてくれるんですよね。これ見てください、これ表参道限定ラベルフラッシャー賞にこう変更しますってね、こういうのめちゃめちゃいいっすね。俺め間違いなくここで買ったらここを限定に買えますね皆さんはどっちがいいんでしょうか俺は買えちゃいますね、すぐ、はい、いやこういうサービスめっちゃいいっすね、はい、まあそれで、まあこれもやばい、もう全部いい感じで、もうこれね、ちょっとレディーズがすげえおしゃれなんですよね。はい、これさっき思ったんですよ、レディーズがめちゃくちゃおしゃれアベニューのレディーズは全部クラシックスタイルなんですよね、はい、ある意味ちょっとね古いレディーズ多いんですけど、ここねやっぱ今風ですよ、だいぶこれおしゃれおしゃれ、見てください、もうおしゃれだろこれ、
レディーズがめちゃめちゃいいっすよね。こう見てください、レディーズコーナーがすげえ充実してますね。だからちゃんとレディー、これもはい、そうですね、レディーズのジーンズもちゃんとあります、はい、いや最高です。もうこれ見てもらえば分かります。全てが最高にかっこいいですね。これかっこいいな。はいはいはい、これもうオルゲイユですね。もうでもこの辺ははい、いやいい感じの、もうオルゲイユはめちゃめちゃ渋いですね。やっぱね、こうやって本物見ちゃうと人気がある理由がめちゃくちゃ分かります。はい、俺の友達とかもみんなオルゲイユファンが多くて、はい、まあでも最高ですね。ここに来ればオルゲイユめちゃくちゃ見れるんで、ぜひとも皆さん見に来てください、うん、ということでちょっとここら辺も見てください。ここら辺ね、こうやって見ていくと、なんとね、見たことがあるようなこの生地、あら、今年ね、私がめちゃめちゃね、まあ、アベニューで最高っすねこの生地つって買いまくってた、これが釣り網のシャツということでね、 T シャツ、これしかもか、またね、まあ、ダルチダもすごいかっこいいんですけど、このオルゲイユバージョンももうめちゃくちゃ渋い、これ、うんうん、どうっすか、うん、かっこいいっすよね、かっこいい、これちょっと来た記念にね、もうちょっとさっきチラッと見た中でね、もうこれがやっぱ一瞬で欲しくなっちゃったんで、お買い上げで、いやもちろんっす、はい、表参道店に来た、はい、記念にちょっと釣り網のねオルゲイユバージョンをね、はい、これねポケットがダルチザンのやつもポケット小さっつって、形なんか変でいいねっつってたけど、一回りぐらい小さいんじゃないかなってぐらいなんか小さくて、またこれもいいっすね、はい、これヴィンテージ扱ってる古着屋さん行くと分かるんですよ、はい、安い T シャツと高い T シャツが存在する、はいはいはい、で高い T シャツの中で、大した人気のあるキャラクターのものとかじゃないおなので、60年代以前のものはいはい、ってなると2万3万になってくるんですよね。なってきますね。これ何が違うか、釣り網使ってるからです。おで広げてみると分かるのが形が崩れてない。はあ、ただ釣り網ってのは意図的に伸ばさないから伸びないんです。ずっと伸びないで使えるっていうやつですか。だからその代わり最初ちょっときついところがあったらきついかもしれない。確かにそうだ、36でいいのかな。で緩やかに広がりはするんです。はいはいはい、だずっと使っていくと生地がきついと感じるところだけは広がります。おお、あ、じゃあ生地がきつくないヒットして、そう、ね、生地がきつくないって感じたら、そこからそのままです。じゃあご自宅で一回着てみて、はい、きついな、でも38にするほどじゃないなと思ったら、はい、抑えたくの後に、はい、きつく感じたところだけちょっと優しくパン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 って、おお、パンパンパンってやってください。これ何回か繰り返していくと伸びるじゃなくて広がる。濡れてる時ですか。そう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 。お、濡れてる時の方が広がりやすいんで。釣り網の、うん、これは釣り網に関してですか、やっぱ。あ、いや、全部。全部の。全部じゃ、うん。これと裏技ですね。そうですね。濡れてる時に。うん。はあ、濡れてる時の方が、なんて言えばいいのかな。重さがかかるって言えばいいですか。はいはいはい。圧がかかるんですね、そうそうそう、重さが。うん。はい、もう逆に乾燥機入れると縮んじゃう。あ、はい、うん、まあ、これも縮めてありますけど、なるだけ乾燥機は使わない方がいい。はいはい、これじゃなくて全体入れないですよ、はい、聞きましたか、濡れてる時に自分がきついと思うところを伸ばす、これちょっとね初の裏技聞いたんで。はい、ってことでね、じゃあちょっと俺これ買って今から宇都宮に帰ります。今日はねレコーディングに表参道のここに最高な一日でしたということで、しっかり待ってます。はい、ありがとう。はい、はい、じゃあこれお願いします。